My life いつか言ってたあの太陽チャレンジ is my life 熱い思いを伝える競馬研究おじキャンプ2025 7月5日土曜日13時から札幌厚生年金会館もとい長万部公園キャンプ場にて開催。松山千春ニューアルバム「木枯らしに抱かれて」ニューズレコードから